うわ、曇ってない。いや、これ燃えるな。豪快に燃えるんだけど。いろいろ出てきますね。サンマの開き多分そうですね。半分に切ってもらえばなんとかいけるかもしれない。これいいし。カットボリュームし。あ、ちっちゃいやつです。歯が熱いの。なんかね、ステーキ屋さんで食う肉みたいな風味。マジで？先輩に1個あげてきた。